8月、台風がやってきました。その後、畑に行くととんでもないことが。菊芋が風で倒れていました。この菊芋は徳島の友人にもらったもので、大切に5ヶ月間育ててきました。立て直すことにしました。ちょっと一休み。強い風が吹きました。また倒れてしまいました。一からやり直しです。雨が降ってきました。その後、風が吹いても倒れなかったので安心して帰りました。また強い風が吹きました。畑に行くとこのありさまです。正直何もやる気が起きませんでした。見かねたベテランの佐藤さんが手伝ってくれました。枝を折って風の抵抗を弱くすることを教えてくれました。この通りきれいさっぱり。9月、台風がやってきました。私はまた倒れているだろうと諦めていました。菊芋は風に負けることもなく美しい花を咲かせていました。